頑丈な建物や地下に避難してください。ミサイル発射。ミサイル発射。北朝鮮からミサイルが発射された模様です。頑丈な建物や地下に避難してください。ミサイル発射。北朝鮮からミサイルが発射された模様です。頑丈な建物や地下に避難してください。
サイル通過。ミサイル通過。先ほどこの地域の上空をミサイルが通過した模様です。不審なものを発見した場合には、決して近寄らず、直ちに警察や消防などに連絡してください。ミサイルが通過した模様です。不審なものを発見した場合には、警察や消防などに連絡してください。こちらは防災高田です。北朝鮮からミサイルが発射された模様です。すげえ。頑丈な建物や地下に避難してください。北朝鮮からミサイルが発射された模様です。頑丈な建物や地下に避難してください。ミサイル発射。ミサイル発射。北朝鮮からミサイルが発射された模様です。ミサイル発射。怖っ。頑丈な建物や地下に避難してください。ミサイル発射。ミサイル発射。北朝鮮からミサイルが発射された模様です。頑丈な建物や地下に避難してください。ミサイル発射。北朝鮮頑丈な建物や地下に避難してください。こちらは防災高田です。不審なものを発見した場合には、決して近寄らず、直ちに
サイル通過。先ほどこの地域の上空をミサイルが通過した模様です。不審なものを発見した場合には決して近寄らず、ただし警察や消防などに連絡してください。ミサイル通過。先ほどこの地域の